はい、メダ家族ドエス、いつもご視聴誠にありがとうございます。今日はカメラとの距離が若干遠いんで声を張り上げながらやるつもりなんですけど、だんだんとねこうねパワーダウンしてくるんで、はい、すいません、聞こえなくなったらクレーム入れといてください、どっかに。とりあえずあれやっときましょうか。はい、ワン、ツー、スリー、フォー、ワッシュ、ワッシュ、わっしゃいわっしゃい、どんぺりどんぺり、もうこの辺でご勘弁ください。今日の動画はメダカの動画じゃないんですけど、なんだろうな、俺が今やってるその愛好家の、ね、方のところにこう撮影行くじゃないですか。ああいうことをやってみたいなと思う方かなり、どういないかな、少ないかな、かなりどうかな、少ないかもしれないけど、ちょっと募集一応かけます。でもとりあえずね、どんなことやるのかっていうのはまた説明を後でするんですけど、はい、後でするっていうのは LINE でちょっとやり取りしましょう。で、男女はね問わないですね。男女問わなくて、でそうですね、メダカが好き、メダカが好き、そういう撮影がやってみたい、なんか YouTube で今後、配信していきたい、まあ今現在配信してもいいですよ、配信している方でもいいです。はい、もうどんな感じも、はい、一応ね募集なんかけますんで、でまあ、とりあえずやりたいよと言われる方 LINE ください。公式の LINE アカウントがあるんで、そちらへ応募してください。でもう全くいない可能性もあるんだけど、まあ、とりあえず募集します。でどんな風にするのかとか、もう詳しいところは俺がちゃんと教えますんで、はい、でもしね万が一その何人もね多かったらちょっとあれですけど、まあ把握できなくなるんで自分としてもね、まあとりあえずそういう感じでいいかな、いいかな、はい、じゃあ募集します。来るかな、来ないと思うんだけど、ただね、まあメダカ監督とかね、その辺はもう強制的にやってもらおうかなと思ってます、ね、今もう、ね、聞いてるはずなんで、この動画を見てるはずなんでやってもらいます。でまあどんな感じかっていうのは、まあ詳しいことは後でお伝えしますということで、はい、よろしいでしょうか、お願いします。そのためだけにねこれかぶっちゃったんですよ、だからお願いします。はい、一人でもいいんで、一人でも二人でもお願いします。でどうだろうな、そうだな、まあ一応そのリポーター的な方はもうメダ家族ということで、準レギュラーということで、メダ家族の一応一員になるということで、それでもいいですか、それでもいいっていう方はリポーター的な感じ、募集してますんでお願いします。じゃあ短い動画でしたけど、いきますよ、この辺でします。メダ家族ドエスタピヨヨ、あ、かゆい。